次の塗装に備えて、木甲板部分をマスキングします。テンプレートを使うと、時間の短縮ができます。このパーツのマスキング作業は、特に細かいので、入念に作業していきます。
まだまだ前途多難です。なんとかできました。でも、作業場まだ残っています。作業効率化のために、新兵器を導入しました。極細の盆地です。0.5 ミリからありますが、今回使うのは、1ミリの盆地です。叩いて抜いていますが、強く押して回すだけで良いと思います。作業が楽になりました。テンプレートより少し狭く切り出す必要がありそうです。新しい取り組みをしてみました。いかがだったでしょうか？本日の作業はここまでとなります。最後までご視聴ありがとうございました。